緊急地震速報。予想震度0。福島県沖、マグニチュード 4.4。最大震度2。マグニチュード 4.5。第3波地震。震央。福島県沖。深さ 20km。マグニチュード 4.8。マグニチ0.4。ュード 4.7。猶予時間は10秒以下。第5波地震。震央。福島県沖。震度深さ 3。 40km。震度現在地の予1。想震度。山形、宮城。0.5。主要島はすでに到達している模様。最大震度3の地震が発生しました。